劉備ら義兄弟の活躍により張郭は倒れ、黄巾の乱は収束を見た。しかし世の乱れは収まらず、時代はさらなる混迷へと突き進む。黄巾の乱から5年、都洛陽では宦官と帝の外戚一派が対立。その騒乱に乗じ、清涼の豪族董卓が上洛する。董卓は帝の身柄を奪うと、自らは大尉の座につき専横を極めた。その無法を断罪すべく、華北の名族袁紹らが決起。各地に檄を飛ばすと、打倒董卓の連合軍結成を呼びかけた。劉備は官室の危機に義憤を覚え、義兄弟と共に連合軍に加わる。そして劉備はそこで張允と名乗る若き勇士と出会う。関羽と張飛、そして張允、劉備に惹かれ男たちが集ってくる。打つべきは董卓、義憤と闘志が寒風すさぶ古老館に逆まく。信じる者のため、張飛竜、いざ参る。私は張飛竜、公孫さん殿のもとこの戦に参じました。丁寧な挨拶痛み入る。拙者は関雲長、兄劉玄徳に従い参った。劉玄徳殿、体徳の御仁と伺っております。共に戦えること嬉しく思います。うん、共に非道なる董卓を討とうぞ。私は張飛竜、公孫さん殿のもとこの戦に参じました。へえ、そこそこ腕が立ちそうだな。俺は張飛殿、あなたがあの劉備殿の弟であられる。弟であられるぜ。なこと言われると妙に難しいぜ。拙者は関雲長、共に非道なる董卓を討とうぞ。寒い。でも劉備殿のお役に立てるなら。劉備殿はその辺の野心家とは違う。本気で民のことを心配してくださる。俺たちだってバカじゃねえ。それが分かるからこそ慕ってるんです。劉備殿は命の恩人です。俺が行き倒れてた時、温かい飯を。だから一生劉備殿についていきます。これからもどうかよろしくお願いします。酒の席では超ひどいですよね、張飛殿。近くにいたら命がいくつあっても。あの劉備なる男は好天をも超えゆくもの、迷える民を導きうる存在よ。我はあの男に力を貸すべく参った。本陣の守備は我に任せておくがよい。張郭様はすっかり劉備殿の虜です。あ、いや、変な意味じゃないですけど。董卓を倒せば乱世は収まるんですか？いえ、ちょっと気になって。あの辺の偉そうな人はなんだか怖いです。野望たっぷり、戦大好きというか。その点劉備様は安心です。俺たちのことを一番に考えてくれますから。私がこの連合軍の名手、袁本所である。我が友軍として戦うこと光栄に思うがいい。我々の目的は逆進董卓の打倒、そして洛陽に追わす帝の救出である。そのためまずは要衝古老館を突破する。抵抗する賊軍は残らず蹴散らすのだ。董卓はとんでもない悪党だ。この戦いも何をやらかすかわからんぞ。袁紹殿が出したって激文、あれ曹操殿が裏で糸引いてるらしいな。ああ、大きな声では言えないけどな。
炎章の取り巻き以外はみんな気づいてるぜ。ただ董卓への義憤だけで戦う者はわずか。さまざまな思いや野望を胸に集まった者ばかりよ。董卓の配下呂布には近づいちゃまんねえ。腕に覚えがあっても絶対にだ。それを言うなら戦場にいる美女にもな。ちょっと手を触れようもんなら。ああ、これ以上は恐ろしくて言えねえ。趙雲殿、颯爽としてかっこいいですね。公孫さん殿は武に優れた将兵に白馬を与えた。それが有名馳せる白馬義獣という部隊だ。公孫さん殿と劉備殿は親交が厚い。呂職という高名な師のもとで共に学んだ間柄だ。この戦で我が白馬義獣の武勇を示す。趙雲、お前も奮戦せよ。はっ、承知しました。これが打倒董卓のために集まった将たちか。この中から英雄と呼ばれる者も現れような。炎章様、眩しいな。さすが名族、ご立派だ。王、民を救いたいがためにあの檄文に応じたと。はい。そして私は中山聖王に連なる身。この官室の危機に黙ってはおれませぬ。ふん、官室か。劉備よ、お主は官室の行く末に何を見る。何をとおっしゃいますと。ん、そなたは。趙雲と申します。劉備殿、公孫さん殿のもとこの戦に参じました。おお、そうであったか。天下の民のため、共に悪逆の者と戦おう。民のために。承知しました。いざ共に参りましょう。逆進董卓を討ち、官室の威光を取り戻す。全軍進む。まずは東より進み、水管を破らねば。いざ魂はい。本陣の守りは我に任せるがよい。我が天を越えし者よ、悪の塔を討つのだ。我々が一番の主張できる。
私が相手になってやる。Oh, shit.
止めねば。おお、私の危機を察してきてくれたか。世話をかけるな。霊族円家の意向、今こそ天下に示すとき。我らも五郎冠へ向け進軍するぞ。我が治癒で葬ってくれるわ。超治癒ファイト。超治癒ファイト。どういうのだ。敵将撃ち取ったり。おお、よくやってくれた。血が出るしかなさそうだ。ザ参るぞ。
く来てくれた。拙者と共にこの者らを退けようぞ。なりません。さよう。我ら全ての力を合わせ暴虐の輩を打ち砕かん。少しは楽しませてみろ。
を切ったところで世は収まるまい。私が願うのは民の平穏です。そのためならば戦の道をも辞しません。私は非力被災なり兄弟も恵まれた彼らと共にこの志を遂げるつもりです。他者との絆を己が力と頼む。だが小物とは思えん。面白いってのによ。援軍なんて余計なお世話だってんだ。おお、お前の戦、並大抵ではないな。私としたことが、優劣に向き合うけど。我が武器、受けてみよう。止めな。なんという武勇。敵将。ストッタリ。クズどもめ、貴様らには灰しか残してやらんわ。その町を焼くとは。どうしたことが優劣を持ち上げたか。